はい、皆さんこんにちは、元気なおじです。さあ今回はグランツーリスモ7ね、こちらの話題になります。33時間のメンテがあったんだけども、ずっとユーザーに対しては放置でした、これね。で、状況はなんと33時間を事後報告、これって社会では完全なクズなんです。一番基礎の基礎ね、いろんなことがあるよ。ほうれん草ね、誰か書いてた人もいたけども、ほうれん草、これ会社の中ではね、いろんな困ったことがあったら、上司部下とか仲間とかね、というか問題があったらその場で自己判断で勝手に判断して動かないね。会社の組織である以上は状況をね、報告、連絡、相談ね、そうやって解決していく。ほうれん草、これ当たり前だよね。社会出てる人はみんな知ってるよね。で、学生の皆さんは社会に出るとまず1年目にね、おっしゃることになります。多分社会に出る前に学校で教えてくれるんじゃないかなと思うけどね。それで、今回はね、やっぱりその山内氏がなんでこんなに上から目線なんだっていうね、石下さんからのコメントもあったんだけども、本当に上からだよね、本当。まあ実際にいろんなもうチームもお金もそういうポジションを持っていれば、まあ、自然にそうなるもんなんだけども、やっぱユーザーとかお客さん相手に対してその上からっていうのはね、いかがなものかなと。だいたいお客さん相手の商売でね、そういう人たちがやってあんまりいい会社とか商売ってあんまり見たことないんだよ、本当。まあたとえ建前上でもお客さんの前ではニコニコとね、やっぱり常識のある行動をするところが結構支持されると思うんだよ。やっぱりおじが過去の動画で言ったように、常識のないトップがいるとそこの組織は腐る、常識のない組織になる。これ松田がそうなんだけど、まあ、今回はね、本当にやっぱり典型的な例だなとおじいはそう感じております。で、まずこれね、とにかくなんで33時間も放置しておいたんだっていうことで、とにかくスピードは誠意の表れ、とにかく急げ、こういう基本があります。で、ググってもね、ちゃんと出てきますね。誠意が伝わる謝罪文、謝罪メールをかけたとかね、まあ、とにかく、ね、謝罪をする上ではとにかくスピードが重要です、ね、誠意を伝える上で言葉よりも行動が一番伝わりやすいためです、ね、なんかトラブルや見透かしてしまったらとにかくね、急いでね、1分1秒、これこの人もそうだよね。何よりもスピードが大切、取引先へ連絡不足をお詫びするね。スピードの速さを誠意の表れとみなすビジネスマンも少なくはありません。ということで、元気なおじいですらそうなんだよ。いろんな案件のね、連絡が飛び込んでくるから、こちらおじいの方はね、結構もうほぼチャットに近いような状態でパッとすぐ返信するんだけど、もう相手からの先方からの連絡がグズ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 してるところってろくなタイアップにならないんだよ、本当に。何でもそうなんだよ、ビジネスにおいてスピードっていうのは誠意の表れなんだよ。だからね、だから視聴者の皆さんにね、何かやるときにね、いろんな報告をしていたよね。で、レンタル Wi-Fi の件もそうだしね、楽天のアフィリエイトもそうだよね。担当の方がこんなに早くね、きちんと手書きで対応してくれてるっていうね、まあそういうもの、今まで決めてきたもの、おじいがやることを視聴者さんに相談することって、もうすぐにそのね、自分もそうなんだけども、その取引をする相手、
とにかくそのスピード生理の現れ、これについておじいは過去にずっと語っております。何についても、とりあえずおじいが起こす行動は、あの視聴者さんあんての YouTuber なんで、こういう話が来てるんだけどどうだろうとかね、そういったものはとりあえずミーに問うってことで、視聴者さんに要は相談をして、それで決めてきましたね。なので、おじいが取り引きしているところはちゃんとね、スピード正義があるところ、そういうところとタイアップしてます。おじいはね、山内氏のようなこういう対応っていうのは社会ではとにかくクズなんです。で、一般的な会社だったら、あの取引はしてもらえません、通常なら。だ、これが高飛車の逆パターンだから今成り立ってるかもしれないけど、山内氏が何もなくなって、じゃあどっかに行った時行ってすぐに跳ねられるよ、相手にしてもらえない、こういうやり方っていうのはね。とにかく今回の内容っていうのはね、お客様に迷惑をかける、不安や心配を与えてしまう、そうでしょ、これが一番避けたいことなんだよ。で、33時間放置していたことによって、要は一部の人がね、あ、何もなくなってる、データが反映しないね、データがぶっ飛んだのかとか、で、あまりにも放置してくるから怒りもすっ飛んで逆に心配になってきたよね。それも作戦じゃないのかっておじい言ったけど、やっぱ作戦だよね、だんまりを決め込むね、報告ができないわけではない、とにかくだんまりを決め込むね。内容を見てみると大した内容じゃないでしょ。なのに地震の影響なのかとかね、停電の影響かなとか、いろんなものをお客さんが心配して調べてるわけじゃん、ここの地域だけじゃないと思うけどみたいなね。だから、そういう無駄な心配とか不安とか迷惑を山内氏はかけるダメな社会人なんです、おじいから見ると。世間の立場上じゃ偉くてお金稼いでるかもしれないけども、人間としてはまあはっきり正直クズって言っちゃうといろいろ問題が出るだろうから、どんな言葉を選ぼうかな、ね、社会では通用しない。でも今の立場だから上からそれができる、やっても文句やれない、なぜならば信者たちに対してだから。おじいは信者じゃないから通用しない。ただそんだけのお話、これね。もうおじいのところにいろんなね、報告してくれたりとか心配してくれたりとか、ね、このトラブルする前まではね、ゲームのことに関してね、気に気に入らないとかっていうのでね、フルボッコされたんだけど、このメンテナンスになってね、ちょっとこれ異常じゃないのみたいな感じでね、そしたら本当やっぱり一丸となってね、でスピード情報、皆さんの情報をまとめるとね、評価もしてもらったりとかね、こう一体となるわけじゃん、いろんなみんなが、いろんな10人といろいろんな意見があったけども、とりあえずそれはこっちに置いておいて、みんなが今回の問題に関して情報を調べて集めてっていうね、一致団結したわけじゃん、ね、これ素晴らしいなと思ったんだけど、でも余計なことはそれを行わずに、もっとスピード正義があるんだったらスピードを持って、いや今起動できないね、重大な不具合が発見したので、それを一生懸命ね修正するので、今しばらく時間があるのでお待ちいただけますかみたいな形で、そうやって一言だけ、ほんの1分2分しかかからないじゃん、それをツイートでもいいから、公式にやるのめんどくさかったら、そのためにツイッターがあるじゃん。ただちょっとちょってツイートするだけで全世界に対して収まるんだよ。そのスピードが正義なんだよ。なぜそれをしない？人間として失格だと思うんだよ。本当、おじいはね、
本当こんなバカなんだけど、でも今まで生きてきた中でたくさんの方と関わって、いろんな人と仕事で関わってお世話になって、いろんなことを教えてもらって、なんとかこうしてね、生かさず殺さずで生きてられるのも、やっぱそういういろんな社会でいろんなことを学んできたからだと思うんだけども、でも本当に一番大切なことをここのとこだけ押さえておけばね、人っていうのは失敗がつきものなんだよ本当に。で、失敗があったから責めるんではなくて、失敗した時にどうそれをカバーするか、どう行動するかなんだよ。だから失敗しないとか、そんな人間は存在しないしね。だからこの社会っていうのは、失敗をどれぐらい要は大きくしないで抑えることができるのかね。で、自分たちだけでそれを抑えようと思っても絶対無理な話だからね。どうすればいいのかね。それがやっぱりその報告だよね。報告相談ね、連絡、それを行うことによって防ぐことができるんだよ。で、ミスをカバーすることができるんだよ、ね。だこれはユーザーに対しても信頼がないというか、ただ金を回収するだけのね、本当取る箱にしか見てないから、人間として見ていないから、だからそういうことが平気でできる、気がつかない。で、お客さんに対してそういう行動をしてるってことは、いい？会社の組織の中でそんな感じってことなんだよ。ダメな組織だと思う、はっきり言って。こんなトップの組織がまとまってるわけがない。こんな一番下げなんだ、ユーザーに対して隠し事をしてコショコショやるってことは、てめえの部下だってあっと思ったら隠してコショコショってなんかやろうとするよ。当たり前じゃん。上を見て真似するからね。で、まあ、ユーザーの皆さん、33時間経ってね、起きたことをお伝えいたします、ね。で、 1.07 アップデート、まさにリリースする直前にね、シャン PS、PS5 の一部で正しくゲームが起動できないことがあるという不具合を発見しました。で、これは開発機のテストや事前の QA チェックでは発見できなかった稀な現象でしたが、で、稀な現象をユーザーのセーブデータの保護を優先するために、稀な現象だけども、このユーザーのセーブデータの保護は優先できないってことなの？これ起動できないってことがユーザーのセーブデータの保護に従うの？これが優先するために 1.07 アップデートのリリースを中止し、でも実際中止してなかったよね。 1.08 の修正アップデートを作るという決断をしました。まあ、これがまたしてしまった理由です。ご報告が遅くなりたい、申し訳ありません。この言葉、これと同じよね。だからふざけてるんだよ、この人の性格じゃん。結局何事においても最後に申し訳ありません言えばいい。だからこれが要はある程度の力を持ってる組織のやることなんだよ。だから、キャリアとかそういうのもそうでしょ。何かあったらね、とりあえず申し訳ありません、今後このようなことがないように。でも山内の中にはただこの自己報告があるだけで、で他はそういうものはないよね。こういうトラブルが起きないようにね、気をつけましょうがないんだよ。まあ知りたいことだけはいやいいんだろう、めんどくせえなみたいな、それぐらいにしか思ってないと思うよ。
同時に車の価格もその価値や希少性を表現する大切な要素ではあるので実勢価格とのリンクは必要です。それはあなたの勝手な思い込み、ユーザーはそれを求めていない、そこが苦痛なんだ。公式の動画を見てそんな苦痛なものは想像していないんだ。公式が出したバトルしてるシーンを見ながらこんな風に走りたい、早く走りたい、それを思ってるんだ。この考えがグランツーリスモ7をダメにしてる一番の要素なんだ。こんな馬鹿げたソフトは他にない。馬鹿げてる。本当に馬鹿げてる。GT7 は多様な手段で様々な車を楽しめるゲームにしていきたいと考えて、楽しんでないよみんな。特定のイベントだけを機械的に繰り返しプレイせざるを得ない状況はできるのは避けたいと思っていますね。だから追い込まなければそれをやる必要がないの。てめえでわからないの。ここのところが一番の原因で、だから機械的にぐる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 やらなければならない現象があるんでしょ。じゃあ価値や希少性をね、実勢価格とのリンクが必要なんだったら、じゃあそんな走りも下手だしね、その実際のレーサーでトップまで行かない人ってお金ないよね、もらえないよね。でレースに出るのにもいろいろ逆にお金がかかるし、じゃあスポンサー探して出してもらわないと何も用意もできないし、こんなあれ買ってこれ買ってレースをやって買ってお金貯めてそれで買ってやって、そんな甘い世界じゃないよね。そこら辺の厳しいとこレースにしたら、こんなぐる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 回って、そんな10分15分でね、何百万なんて、そんな実勢価格ないでしょう。言ってることが矛盾してるんだよ山内さん、あんたの言ってることは話のつじつまも合わないし、筋が一貫して通ってないんだよ。そんな数分間ぐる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 数週回っただけでね、数十万数百万ね、えもともとそこがおかしい話なんだよ。一日6時間も8時間も走って、それでも練習はね、走ってデイリーのあれだってご褒美なんかもらえないよ。実勢で考えたらおかしいだろ。矛盾してるんだよ、そもそも言ってることが、やってることが馬鹿げてる。ゲームにもならない、シムにもならない、ただの独りよがりで、それらを発展的に解決するコンテンツの追加、レースイベントの追加、機能の追加を含む今後のアップデートの計画は順にお伝えしていこうと。無計画だろう。今この瞬間にそれを具体的に書けないのは歯がゆいですがって、当たり前じゃん。今みんなの要望に対して答えられないんだから。で自分の信念も曲げたくないんだろう。結局どんどんあれを取っ払ってくれってみんないろんな要望を言ってんのに、だからそこをなんとか妥協レベルを探してるとこなんだろう。多くのプレイヤーの皆さんに楽しんでいただけるよう GT7 を改良してくれ。もう手遅れなんだよ山内さん。あんたメルカリとかヤフオクとかラクマとか見なよ現状を。発売してまだ2週間ね、7000、8000、1万円なんぼお金を出して買ったユーザーが
手放してるのを、その目でしっかりと見れば、ほんの数分間で大切なことを悟ることができると思うよ。それができなかったらもう人間じゃないよ。何も感じないんだったら。おじいはずっと長い歴史、いろんなものを見てきて、こんなに期待されたのに、こんなに期待外れで、こんなに中古がいっぱいでこの時期に出回るのを見たことがないよ。本当にずっと見てきてね、ないよ。ゲームは好きだからね、問屋さん経理で仕入れたこともあるし、それぐらい大好きなんだよ。当然グランツの歴史も見てきてるよ。こんなことなかったでしょう。誰が何と言おうとも、いろんなことで逃げ道を作って、あっちがこっちがって目くらまししてるかもしれないけど、大切なところ失ってると思うよ、本当で。本当に裸の王様、自分が作ったものを自己満足でね、本当のレースゲームとして、でドライビングシムとしてって、あの動画でしっかりと何分何秒のとこって、おじい、あのショートカットで置いてあるけども、あんなに自信持って、あのねえリアルドライビングシミュレーションですね、言い切ってんじゃん動画で。そんなものちゃんとできてない、中途半端なもんでさ、コロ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 毎回変えて、これが出てくるまでの間何やってたの一体。でこんなに時間かけて経費もかけて、でできたのがこれでしょう。何やってるの。他のライバルのアプリはもう手の届かないところに行ってるよ、どんどん。グランツーリスモ7ってもう発売終了した古いアプリと比べられてるよ、どっこいどっこいで。大丈夫。本当のライバルが来年出てくるけども、来年あたりフォルツァ A とか括弧加盟がリークの映像見てない。次元が違うよ。本当にリアルと間違う。おい、あれあれ、これ実写なのこれと思って、本物だろうと思って、景色がで、よく見たらあれ動きがやっぱ違うのかなみたいな。もうグランツーリスモとこの詐欺じゃないよ。今頃フォルツァ7の真似してるけど、すごい時代遅れのものを作ってるんだよ。いや、なんでライバルはすごい評判がいいの。なんでダメだっていうネタでバーンってならないの。モータースポーツにしてもホライズンにしても、この違いは何。商売として結局たくさん売れて成功してるんだよ、なんだかんだ言いながら。リアルカーライフを歌ってなくても、リアルドライビングシミュレーターを歌ってなくても、みんなが楽しいっつって遊べてるんだよ。 UFO とかネッシーみたいな子供を騙したものを入れれば知れるのかって、そういうもんじゃないよ、本当ね。いろんなことにチャレンジできるんだよね。まあ最後ラインナップしたのはホライズン5だけども、本当本編のゲームとはかけ離れていろんな遊び方があるし、
本当人の数だけ遊び方があるんだよ。あっち行ってみたい、こっち行ってみたい、あちょっとあそこまで行けるかなとか、登れるかなとか、チャレンジしたりとかね、いろんなおバカな遊びをやりながら、ここにいろいろ楽しいんだよ。それが山内さん、あなたのやってることは真逆のことなんだよ。厳しい一方通行でしかできないものを作って、本当にあなた自分でやって楽しいと思うの？あなたが作りたいものってもうちょっとちゃんとしたものを作るっていうか、もうちょっとユーザーの気持ちが分かって本当に楽しめるもので本当に車が好きになる、そういう要素を詰めたものを作るのかなと思った。でもみんなこれじゃ車嫌いになっちゃうよ。ハンドルまで買って用意しておいきなり遊べねえとかね、えそんな人もいたし、とにかくとっつきにくいし、何にしても中途半端だし、ね、でいい評価っていうのは仕事絡みの人しか出てこないじゃん。ガチンコのリアルなユーザーからは不満がいっぱい出てるじゃん。火消しをしてるのは何かしらお金が絡んでる人だけじゃん。その現状、本当レースゲーム好き代表して言わせてもらえば、山内さんにがっかりしたね今回は。本当昔からいろんな雑誌で次はどんなものだろうって、そのコンセプトだけでもワクワクしながら見てきたけども、当然仲間の間でもねいつも話題になってたけども、こんな落ちぶれた姿をおじいは見たくないなと思った。見たくなかった。もうちょっと早い段階で6を作った段階でもうキパッと潔く終了してほしかったね。その方がまだ燃え尽きたっていうか、あそこまで6をあそこまで完成させて、ああすごい人だったなってみんなが認める山内さんだったろうね。でネット接続とね、もうスポーツから親ってなって、もう完璧にシェフっておかしくなった。おじい一人だけじゃないと思うよ、絶対にあと3人はいると思うよ、おじい以外にも。そう見てる人が。でセブンで懲りる人はものすごいいっぱい出るだろうし、もう次は何を言っても信用してもらえないよ。でも商売として考えればそんな連中はいいんだ、これそれを知らない子供たちはいくらでも生まれてくる、どうしてすぐ出すわけじゃねえ、次がないだろうけども出したとしたって10年近く先の話だ。その世代のガキども騙しておればいいんだ、そういう考えだろう。本当悲しいね、おじいの人生は本当にレースゲーム大好きで、下手くそなんだけども大好きで、だから下手くそだからお前はグランツ遊ぶなってボコボコにネットではフルボッコにされてるけども、とにかく持つな売れね、あなた方のしもべがいっぱい攻撃してくるよ、ね、おじいみたいな下手くそは遊ぶ権利も与えられないんだって。
そういうものにもう成り下がってるんだよ。過去の栄光は現代にない、はっきり言ってない。中途半端すぎる。そんなグラフィックゲー作ったってしょうがないんだよ本当。レースゲームはやっぱりレスポンス命なんだから。だから山内さん、あんたの行動のレスポンスが悪いからそれがゲームにも出てくるんだよ。33時間もレスポンスが悪いことしてるからゲームもレスポンスが悪いんだよ。わかる？見た目だけにこだわって飾ってやってるから、山内さん、あんたそのものだろう。今のそのまんまじゃん。グランツーリスモ7ってあなたそのまんまじゃん。あなたのいる世界ではこういうことを言ってくれる人はいないでしょうね本当。みんなイエスマンばっかの部下しかいないんだから。旗から見ると、おじいから見るとそう見えるんだよ。はい、視聴者さんからのね、コメントも見ていきましょう。これはね、この動画ね、メンテナンス終わらず遊べない26回じゃない以上ね、マイケルさん、この動画もしっかり、過去の動画も山内に届けてね。そういうおじいのそういうね、個人的な意見も山内に届けたいっていう人がこうやって出てきてるんだよ。茶菓子半分のアンチばっかり最初多かったけど、 YouTube でグランツーリスモ7と検索すればおじいの動画が目立つほどヒットするから、グランツの開発に携わった職員もおじいの動画を見ていないわけがないと思う。そう、うん、まあね、あれだけど、元気なおじいを今回初めて見たと思うんだけど、おじいは昔からね、まだドスの時代からニフティの草の ね、ネットからニフティになって BBS がまだね主流だった頃から、おじいはすごくネットで何か書き込むと目立つ存在だった。熱く書くから長くね、でものすごく数多くやる。だから科学コムでもアンプ関係とかプロジェクター関係も、もうこの人いつ出てるのっていうぐらいバーッと数多くやる。だからそこでみんなの印象につける、そういう行動をするんだよおじいは。だレンタル Wi-Fi の案件を受ければね、じゃあやりましょうってやったら、もう他の人が真似ができないぐらいに質よりも量でブワーッと出すんだよ。嫌でも目立つ。楽天モバイル、ね、楽天モバイルもドワーッとダメ出しボコボコ出して、ね、でなんでこれここに出せばいいだけの話だろうとかいろんなアイデアを出して、でそれをね、楽天モバイルね、朝一緒でもちゃんとおじいさんの動画見てますよ、参考にしてますよってことでね、届くんだよ声が。ブワーッとやってれば何かしら。本当にね、おじいのやり方っていうのは、おじい捨て身なんで、ずっとね、すべてもそうなんだけど、もういつチャンネルが消えてもおかしくない背中合わせで、要はいつでも沈んでやるよっていう感じで、神経勝負でガツンとやってるから、おじいは突然消えると思うんだよ。それぐらいの熱意でやってるから、おじいは守りに入ってないから。本当、他の連中みたいにね、せっかく金稼げるね道具を一気にぶち壊して全てなくすっていうのは怖いだろうから、守りに入るだろうけども、おべっか使いながら身を切りしたから、ね、おじいは守りに入らないからね、だからガンガン行くの、まあ、山内がね文句があれば直接言ってくればいいし、逃げも隠れもしないし、
言いたいこといくらでも言ってやる。本当。ね。だグランツを作ってる連中、関わった連中、一人や二人ぐらいは、おじいの動画目につくでしょう、そりゃ。で、それを素直に真剣に受け取る人がいるかどうかだね。中には分かるのもいるかもしれないけど、ビジネス上しょうがない。ね。でも、やっぱり、内部から、気がついて本当に山内に対してやっぱ意見をぶつけていかないと変わらないんだよ。でせっかくできたグランツーリスモを作るこの組織メンバーすごく大きくなってるね。15人が何百人になってるわけで、そんだけのものを作れる組織があるのにもったいないんだよ。今度こそは絶対にね、あーなんか見た目もそうやけどフォルツァっぽくなるのかなみたいな感じですっごい期待してたけども、絵は綺麗なんだけどもでもがっかりじゃん。今度こそは今度こそはと思って、結局おじいの寿命が残ってる間にちゃんと満足できる完成したグランツーリスモを拝むことがなく終わっちゃうよ、おじいの人生ね。えだ本当新しい技術が出てきて、ああこれを使ってみたい、これを使ってみたいね。でもう一時代でしょ、何にしてもね、ああ人作でスポーツで、ああもちろんもう散々やらせてもらいましたみたいなね、もう気が済みましたみたいな。だただ そこの自己満だけにしきないじゃん。その自己満をいろいろやるために経費をバンバン使って回収してこれ作品にしました、さあ皆さんなんて、ただてめえの自己満やりたいことやっただけのものをだ詰めただけじゃん。その経費回収にお前ら買ってくれよっていう、お情け経費回収じゃんねえ。まあ、頼むから商品を販売する以上、購入した人たちはそれぞれ生活は違いど、どんな思いをしてお金を貯めて楽しみにして購入したのかどうか、ほったらかしにする神経が考えられない。おじいだってそうだよ、楽しみにして予約して買ったけどもね、本体とシェルター買ったけども来ないからしっかりしたけども、どうしてバグだらけね、ああそれで正解だったな。でヒッツになってから、ね、安くなってから本体とセットで買ったんだけども、でどうせ値段すぐおかしいのも分かってるから急いで買う必要もないんだけども、でも今回はやっぱり期待していた、すごくワクワクしていた、ぶっちゃけそれだけにドーンって突き落とされた。だっておじいがだっていいねで予約して買ったんだから、グリッドレジェンドだって落ちるの待ってるし、ダート5だって予約して買えなかったし、だいたいそうだよおじいは。でも今回のグランツーリスト7はきちんといきなりの予約価格で買ってるじゃん、このおじいが。このおじいがここまでかけてたんだよ、それでこの邪魔だったんだよ。だから山内、あなたにはがっかりな気持ちしかないんだよ。こんだけ長くレースゲームやってる下手くそだけど楽しいと思わないんだもん。おじいが楽しいと思わないのに、もっとレースゲーム遊んでない人が楽しいわけないじゃん、どう考えたって。まあ本当ね、人としてダメだよ山内さん、あなたはね、ほったらかしにする神経が考えられない。ユーザーからこういう言葉が来てるんだよ。
ほったらかしにする神経が考えられない、33時間放置する神経が考えられない、これが一般的なまともな人だよ。社会ではありえないことなんだよ。スピードが C の現れなのに、あなた最悪なんだよ。世の中から見たら自分の世界では許されるでしょう。でも社会の中では違うよ。本当ね、もうちょっとかっこいい人かなと思ってたんだよ。OG はがっかり、まあ、当初言っていた車の興味ない人も車に興味を持ってもらいたいのであれば、もっと自由度を増すとか、レースイベントを増やすとか、過去車庫に登場したマシンやコースを出すとか、いろんな要望や意見に応えなくちゃ興味を持つわけがないでしょってことでね。まあでも過去車庫に登場したマシンはね、あの前のアップグレードでどんどん出せばいいのに、そのいろんな半減とかしいう問題もあるんでね、力なくなっちゃったのもあるかもしれないけど、だから本当フォルサもだからなんで販売終わっちゃったんだろう、次の出すもので売ってればいいのにと思うけど、あの権利が切れたんだろうね、きっとね、いろいろね。ただ本当ね、あのここで自由度がない、本当に自由度がない、 これにハマる人以外は進めない。そして条件としてお金をいっぱい持ってる人でないとね。俺のフェラーリが、左曲がりのフェラーリがね、あって収益でやっぱりとかね、いろんなスポンサーがいて余裕がある人でないとやっぱ課金できない。あの1万円超えてマシン1台なんて買えないし、ポコポコそれまたチューンアップしたりどうのこうのとかで買えないし、無理なんだよ。どこを基準に考えてんの。これだからね、金とか地位とか持ってもう一般的な人の気持ちがわからない人、そんな人が作ったものはこんなものになっちゃうんだよ。少なくてもおじいはどんだけ長くやってても視聴者目線とか消費者目線っていうものを崩さないで、いろんな出品の担当者にこうこうこうだからこうじゃないとってちゃんと言ってるよ、真ん中に入ってね。え、あんたみたいな人いないよ。まあ本当ね、興味を持つわけがない、ね、まあ買ったところですぐ手放すよね、うん、で車が嫌いになる、ね、はい、次8個目失礼します。バージョン 1.07 のダウンロードは終わってで、今起動したらバージョン 1.0 のダウンロードが始まりましたということでね、第1号で教えてもらいました、ありがとうございます、ね、横文字さんね、1.08 バージョンアップ来たよ、ありがとうね、教えてくれてね。はい、ほんまに 1.08 のアップデート何だったのか、 1.07 と変わらない気がってね、まあ微妙なとこしかね、気がつく人じゃないと気がつかない、本当に微妙なとこだから、ね、起動する人には関係ない今日もまたしばらくできませんねってね、あ、でもできるようになったよ、ね、はい、バージョン 1.08 になったけど、いまだにシャバーには従わずにエラーとか出たり、オフラインでしか走れません。何なんでしょうかね、バージョン上げたり、車の挙動をよくしようと、前にまずは遊べるようにしてほしいですね。そうだね。おじいは、動画、あともうちょっと走るだけで、デイリー達成で、タダーンっていうところまで直前で止めておいて、で、動画を作って、で、今日のデイリー何くれるかなってやろうかなと思ったら、オンラインになった途端にそこまで行ってたのが、走ってた距離がリセットされたふざけんなよ、ショックだったね、ほんとね。ずっとカートとか、カートとデミオと何だっけな、3台ぐらいでずっとタイムアタックやって、
距離を伸ばしてたんだよ、ね、はい、トルクレイさん、もう少し様子を見てから起動しようかと思います。 1.08 でデータが吹っ飛ぶかもしれない。初の修正の 1.09 が来るかもしれない。あくまで予想ですが、何事も起こらないことを願ってますってことでね。まあ今のところ走ってて大丈夫だったけどね。はい、次はね、ストライキさんがね、明日18時までに行ったら訴えてもいいと思うよってね。まあなんとかね、リミットに間に合ったね、あとね、サーバーやって予備バッテリー発電機の2段構え、エヴァみたいに内部電源と予備コードがある感じなのよ。エヴァってコード抜けても止まらないでしょ、あんな感じで。ごめん、おじゃあ、ね、エヴァンゲリオン知らないんだよ。エヴァンゲリオンとなんだっけ、もう一個エヴァンゲリオンとガンダムかね、どっちも知らないんだよ。ただガンダムは第1話だけ見た、アムロ行きますってやつで、あれ1回目だけ見たけども、別の方見てたんでね。なエヴァってコード抜けても止まらないんだね、知らないんだよおじエヴァを。あんまり興味なかったんだよああいうので。はい、アルダさん、データ吹っ飛ばしたのかもしれませんねってね。まあそれはなかったみたいね。どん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 話が大きくなってくるんだよね、音信不通になるから。はい、横文字さん、ソニーは映像用のブルーレイカートリッジバックアップ装置の技術をパナソニックと共同開発しているので、それを使えば安易に消えたりしません。また瞬時に複数サーバーにイメージバックアップされていますので、完全に消去する方が逆に難しいはず。なるほど、パターン化したアルゴリズムでデータ収納しているので、ある意味アルゴリズムを逆に戻すことの方が大変なのかも。 1.08 アップデートができたので、もう少し待ちましょうってことだよね。なるほどね、今もうそこまで進化してるんだよね、すごいものを使ってるわけだからね。ほんと、まあ逆に完全に消す方が難しいかね、うん、だこういうもんなんだよ。おじいもだから薄々、おじいの頭の中は古いかもしれないけど、それはないからって言ったでしょね。はい、黒太子さんだね、オンライン起動できました。公式によると一部で起動できない不具合が出たらしく、招集制を行っていたらしいです。33時間、なりました、サーバー動き出しましたね。データはそのままのようです。ね、よかった。なんか冷めちゃった、スポーツやろうかな、ね、ほら冷めちゃう、ね、進歩中間アナウンスないのは会社としてまずいよね。4月に工場閉鎖とえ、ね、こうなんだよ、会社としてまずいです。進歩中間アナウンスが何もない、33時間放置、これ異常だよ。これがキャリアだったら大事故なんだよこれ。総務省の扱いの中の一番重要な自己扱いになる、33時間でなるととんでもないことになるよね。はい、コウチさん、オンライン復活しましたねってことだよね。はい、カズボンさん、既にメンテナンスが終わりプレイできます、ね、ありがとうございます、ね、そう、白いのはセカンドチャンネルのコメントです。メインチャンネルがアップできなくなっちゃったんで、セカンドチャンネルの方でアップしてたんだよね、本当で。今メインチャンネルの方がアップできるようにちょっとなんか復帰だ、これもだからサーバーの問題かもしれない、これね。メインチャンネルが遅くなって、でセカンドチャンネルがアップできて、でセカンドチャンネルアップしてたら3本目がゆっくりになっちゃって、あれと思って、で両方とも遅くなっちゃって、でちょっと時間を置いたらメインの方が早かったから、そっちにアップしたっていうね。ありがとうございます。はい、数字いっぱいさん、回収しました、データ損失なし、よかった。クレジット残高がメンテナンス前よりも増えてました。本当、上の皆さん頑張ってくれました、ありがとうございます。早速プレイ再開、今夜は俺だけでしょうねってね。お金どんぐらい増えてた、本当ね、1億ぐらい増えてる。はい、そんなわけでね、皆さんお金はどれぐらい増えてたでしょうかね。まあおじいもね、本当今回の動画厳しいことを言ったかもしれないけど、おじいが社会に生きてきて学んだことなんだよ
で、いつの時も初心忘れべからず、ね、ここを忘れてどんどん天狗になるとろくなことはない、どの世界でも、ね、だから本当に天狗にならず、ね、うん、初心を忘れないで努力をしていく、これを忘れた時にいろんな災難が降りかかってきて終わりが来る、おじいはそう思ってます。で、まあ潰れていいよね、消えた方がいいよねと思ったら、笑って高みの見物を知ればいい、この人大切だよねって思うからこそ、あえて心を鬼にしていろんな信者からフルボッコにされながら訴え続けるんだ、訴え続けて訴え続けて訴え続けて、その結果どんなちっちゃなものでもね、継続していれば、ね、さっき誰かが言ってたようにね、おじいの動画、見てれば誰か気がつくか、こんな人か、ね、マイケルさんかね、YouTube でグランツーリスモ新聞と検索すればおじいの動画が目立つほどヒットするってね、ヒットしてくれるんだって、ね、だからおじいもそこのところを狙ってやってるわけだからね、全ての動画ね、だからね、本当山内氏の周りに声を届けるためには、まずはその突破口には、ね、ものすごい数の信者を突破しなければならない、だボコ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 、アンチにフルボッコにされながら、ね、動画の支持率60人ぐらいいいねをしてもらったけど 3% だからね、 3.2% か、ね、すごいでしょ、千何百人からドラーって押されてるってすごいことでしょ、ね、でもそれぐらいやらないとダメなんだよ、こうして検索すればね、目立つぐらい動画がいかないんだよ、それぐらいやらないと。でセカンドチャンネルの方でそれをやってもなかなか表示されないのでね、なのでね、やっぱり声を届けるためにはおじいも信者たちにフルボッコにされて、そこで止まるわけにはいかない、そこで止まったらそこまでの苦労が水泡になるんだよ、継続して継続して継続して皆さんの声も拾いながら、ここが良くない、ここをこうしてほしいっていう声をボコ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 たくさん出すことによって、そのうちの誰か一個をきっかけに誰かが気がつくんだ、必ず届けてみせる、今までおじいは何十年も昔からそれでやってきた、時代は変わってもね、このやり方は未だに通用するんだよ、頭がないバカは労力動けね、おじいは本当何もないんで、技術もなければ能力もないし何も取り柄もないから、ただ人生時間をかけて数多く鉄砲を撃つことができる、これは誰にも負けない、だからそれを武器にして努力、それぐらいしかできない、ね、おじいができること、おじいの役割分担はそれしかできない、だからみんながたくさんの方が、いいことも悪いこともだーっと書いてくれればね、どっちも取り上げるし許可もしてるし、それをまとめて動画にしている、それをたくさん出すことによって嫌でも出てくるから見てもらえる可能性がゼロではない、そうなっていくわけだよ、
だからその中に小馬鹿にするようなね、誹謗中傷を書くような人間は真剣にグランチュリシモの発展を願っていないから、ただ人を茶化して終わりだけのバカみたいな意見はプラスにならないでしょ。だから目的を達成するための邪魔でしかないから、いらないからブロックなんだよ。わかるでしょ。だいいことも悪いことも意見が合う合わないは人間だからしょうがない。だから気に入ってる人もいれば気に入らない人もいる。でもじゃあ気に入ってる人がどれぐらい、気に入ってない人がどれぐらいいてもいいんだよね。僕はここがこうしてほしいっていういろんな意見が出ていいんだよ。1個じゃないんだよ。いろんな意見を、こんな意見もあってよっていうのを1個でも多く拾ってまとめる。それがおじいの役目なんだよ。おじいのポジションね、だと思ってる。おじいはね、だからね、これからも信者たちにフルボッコにされながらね、ガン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 行くよ、これからもね、うん、今のグランツーリスモセブンが本当にいろんな人から愛されるグランツーリスモセブンにどんどん改良してもらえるように、次の8に期待しようではなくて、7をいかにみんなが納得できるような楽しいねって、本当に楽しいねっていう、シミュレーションじゃなくてもいいんだよ。楽しいゲームに仕上がってくれて、たくさんみんなが買って遊んでくれる、手放さないで遊んでくれる、それがビジネスとして成功にもなるし、遊んだ人が面白かったってなるんだよ。中途半端なオタクのゲームなんだよ。ショーターゲットのオタクはどう考えたってパソコンでアセコリやったりとかエレン式やった方がリアルはあるんだよ。中途半端なんだよ。だったら商売でやってるんだからね、本当に万人受けするアプローチでやっていかないと。だ、終わらせない、引っ張るためのことしか考えてなきゃダメだよ。考えたらダメ。グランツーリスモはクリアしてもそこからずっとプレイし続けることができるソフトのはずじゃん。ワンの頃からそれまであったエンディングが出て終わりだ。ドライビングエモーションもそうだけど、エンディング出たらまたちょっと強くなるけども、でも一応エンディングが出て終わり。グランツーリスモだってあるでしょ。でもそれで終わりじゃないんだよ。そこからずっと好きなことをしながら遊び続けることができる小説じゃないか。こんな苦しいことをしないたってグランツーリスモの本来の遊び方があるじゃないか。なんでそこに自信を持てないんだって思うんだよ。だから本当古き良き成功している部分まで解約しないたっていいんだよ。いい部分はいいまま残して、そして新しいものを追加する、それでいいじゃないとおじいは思うんだよ、ね。たくさんいる中のね、1億何千分の1の意見に過ぎないけども、ね、ここはおじいのチャンネルだ。おじいはこういうものに仕上げてほしいなっていうダダをこねれるチャンネルなんだよ。これが他の人のチャンネルに行って、おじいはこう思うんだけど、あんたの意見はこうだって言ったらねそれは違うと思うから、ここは自分のワールドだからね、自分の好きなようにこういうグランツになってほしいって、そういう気持ちを思いっきりぶつけるところだから、自分の場所だから文句は言わせないね。それだけです。はい、そんなわけでね、今回も長いお話でしたね。33時間のメンテ放置、状況は事後報告、社会ではクズというお話でした。クズが作るものは作品もクズ。今はクズ。アップデートを繰り返して素敵なものになるのか、それともクズのまま変わらないのか。まだまだ2年間かけて完成していくゲームだから、そういうことです。はい、そんなわけで終わりたいと思います。1時42分になっちゃった。風邪ひいちゃうんだね。終わりたいと思います。またね、バイバイ。